昨日ね、孫たちが来てカレーライスだったんですよ。それがですね、今日はお昼余りのカレーです。カレーライス食べます。昨日食べた後撮影した食べかけかいっていうコメントがあったので、今日は食べる前です。じゃあ食べます。あ、これから食べようかな。食べるとこも移そうかな。いただきます。ちょっとね、すごくね、ちょっと一回ます。スタンドにつけましたカメラ。ではいただきます。うん、うんうんうん、美味しいですか皆さん。はい、美味しそうですよかった。これカレー3日経った方が美味しいんだって言ってたけど。そうだね。それってさ、カレー2日経ったご飯硬いね、少しね。うん、逆に美味しい。ご飯硬いです。2日目が一番いいんだよ。うんうん、3日間もお風呂食べたい。美味しい。バッチ。食べます？あ。孫がですね、こんなもの買ってきましたよ。これ何ですか？これ何？エナジードリンクっていうものだそうです。ちょっと待ってください。待ちます。なんか納豆みたいな味する。きっと、このまんま飲んだら、缶のまんま飲んだらひどい怒ると思うので、ちょっとだけください。いいです。声出さないんだわ。カメラの前だから何も言えない。エナジードリンクいただきます。どうですか？なんか微妙なんだよ。すごい、これなんかガラナみたいな。うん、ガラナ、そうだね。そう確かにガラナみたいな。あ、落ちちゃった。うー、美味しいかい？美味しいです。ガラナ、まるっきりガラナ。これはね、毒の色なので。うん？すごい色だよこれ。こっちもあの緑。よこせの手してたじゃん。よこせの手。入れるな。入れる。もう一人の孫はファンタ。メロン、メロンの味、うんうん、じゃあいただきます。色が綺麗。あら、綺麗な味だ。味でない、色だ。味でない、色だ。普通に美味しいよ。綺麗綺麗。ステンドグラス。いただきます。普通に美味しいよ。うんうん、美味しい。飲んでみる。めっちゃ綺麗めっちゃ綺麗。ご飯食べ終わりました孫たちは今日ですね、今お母さんがお迎えに来て、もうちょっとしたらお迎えに来るので、帰ります。はあ、お疲れモードだったからよかったって感じじゃあね、最後まで見てくれてありがとうございます。さよなら。